武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は近畿大学の数学の、勉強について話していきたいと思います。数学ですが、問題が3パターンあり、文系学部と、理系の、理工学部の、生命学科学科、以外と、理工の生命科学科とそれ以外の理系の学部、で分かれており、まあ、理工の生命科学以外が3が出て、他は、まあ、文系の 2B までと理系の 2B までみたいな形の、出題傾向となっています。で問題の、形式としては、全てマークの空所補充式ですね、となっていまして、問題の題状自体は、まあ基礎のもの、題が中心で、まあ、一部ちょっと、難しいかなという問題も含んでいる形になります。まあ、なのでその日大レベルの参考書が中心ですが、まあ、余裕があるもしくは数学で稼ぎたい場合にはマーチレベルの少し、簡単なところをやっておく。例えば文系の数学重要事項完全習得編や、マセマの合格数学などですね。まあ、マーチ全部までは、なかったとしても、そのマーチに軽く触れるぐらいの、問題集をやっておくと、いいかとは思います。で、出題の形式としては、微積、などの、範囲、まあ、あとは、複素数平面、ですね、3が出る範囲に関してはなどの、あとは図形等式などですね、要はグラフ関連の問題の出題率が結構、多く出されています。ただ、どの分野も結構その、大問一つの中に複数の分野がまたがるような、問題も、多く出ておりますので、まあ、苦手分野作らず全範囲まんべんなくやっておいた方がいいでしょう。で、時間に対しての問題数は割と、結構、まあ、計算量も考えると、きついかなと思いますので、時間内に終わるように、まあ、スピードを意識した学習をするように心がけてください。以上が数学の勉強となります。